はないですか？はい。車椅子を準備しますね。ちょっとお待ちください。ベッドの高さを変えますね。ベッドの柵を外しますね。ピザを食べますね。自分でできますか？簡単に手を入れますね。膝に手を入れますね。1、2、3。OK。နော်ခဏမှနေここは前に。大丈夫ですか？めまいは何ですか？靴を履きますね。足を開きますね。動きますね。1、2、3。軽いですか？めまいはないですか？後ろにすごい動きますね。吐きました。手を振りますね。首の下に手を入れますね。1、2、3。ここに足を当てますね。乗せますね。乗せますね。車椅子を動きますね。はい、終わりました。軽いですか？めまいはないですか？お疲れ様でした。